皆さんもおはようございます。こんにちは。こんばんは。今日は夏目友人帳の7話でございます。 Let's go。 穏やかなストーリーへ。ダンバタタタランタ、そんな顔して唇噛みしめて噂を隠してるけど、この瞳の奥、渦巻る君が本当の心なら、って泣いて人を呼んで、人呼んで不安で。人呼んでが一泊なんだ。人呼んで不安で。でよー。じゃあ無理と思うのならば、なしたうつでいい。少しずつでいい。の愛、僕らきっと、ないとき見つけれるだけ。大入り君を呼ぶよ。太陽に。いやー、にゃんこ先生と、偉大なる夏目ちゃん。Let's go! その友人帳。The Book of Friends。人間の帽子がまだある。はい、じゃあお前が拾おうっていう。拾いました。かわいい狐のお姉ちゃんやな。お姉ちゃんじゃないか。男子たるもの？男子って一人の子って意味の男子かな。男子たるもの。行ってきます、東子さん。単独の男ちゃうかなって思って。高橋。なんだい？勉強合宿で狩場温泉へ行くそうだね。おう。なんだい？すいません。合宿の費用を出していただいて。そんなことは気にしなくてもいい。気にしちゃうんだよね。んで、どんなしたんや。温泉近くの山にある窯元で茶碗を受け取ってきてくれないか。もうすぐ出来上がると連絡があったんでね。お、茶碗作ってもらっていいんや。絶対素敵やろうな。もちろんじゃ、です。地図を渡すんだ。今の時代やったらね、アドレスを渡したらもうその時に携帯で GPS。不気味か？はい、取った。あれ、お前、用心棒になったんか。まあ、用心棒は用心棒か。結局、主を食うんだけどね。嬉しいんか？お使いが嬉しいんか？いやー、すごい田舎だよね。かわいいやけど。滅びる。ほう。これは平安物語。温泉行くんか、昼間っから。なんかそんな怪しい言い方しなくていいじゃん。ちょっと使い頼まれたみたいな。マジで？そうなんだみたいな、ちょっと話なのに。地図じゃめっちゃ分からへんよな。めっちゃ帽子楽しんでるじゃないですか。あ、なんかいじめられちゃう。怖っ。こいつらやん。OP の役立たずとかどういうことや。いい。うわー、めっちゃいじめられてる。
ひど。なんでよ。お前らたち、お前ら役に立ってんのか？逆に。あ、助けに来た。夏目だぜ。それな、マジ思う。ああ、やられちゃうのか？この鬼たち。夏目ってそんな強いんだっけ？そんな霊光の血が引き継いでるんだっけ？まあ、とりあえずこれで友達はできたんだね。逃げるんか。やっつけたな。相変わらずおせっかいだな、夏目。それな、おせっかいっすね。仕方ないだろ。ふゆーん。とんだ無駄足だったわ。また出直さねばならんとは。仕方がないさ。茶碗が焼き上がるのは明日だって言うんだから。そっか。そういうことになったんだね。明日だったんだ。たかが食い物を入れるだけの器、近くのスーパーあたりで買えばよかろうが。まあ確かにね。身は器だよね。だけど人間嫌いな。でもその帽子は好きやろ。人間の帽子やろ。あと夏目のことちょっと惚れちゃった。物を投げたらあかんやろ。かわいそう。これだから物投げたら赤いよ先生。バカじゃねえの。いや、全くこういう先生はね。物投げてんじゃねえわよって。お、バケキツネやった。さっき、夏目くんの流れ玉に当たったの？先生に怒れよ。ごめんごめん。別に夏目は悪くちゃうやろ。あの先生、とんでもねえ悪党じゃねえかって。嘘っぽいにゃ。嘘っぽいか。実は楽しんでないんだ、こんな奴らと遊んでて。まあみんなと違う経験してんだもんね。難しいよね。ちょっとちょっと、それはそれ行き過ぎやで。それは期待しすぎやで。痛い目に遭うよ、そういう期待かぶり。明日には家へ帰るし、妙な懐き方したらかわいそうだ。だよね。かわいそうに。めっちゃ懐いてるよ。なんだい？俺もやるか。おお、いいぞ。逃げるんかい。走るんですか。あ、雨か。きっと助けられちゃうんだろうな、この狐さんに。きっとね。雨宿りしたな。茶碗を取りに行くどころじゃないよ。授業までに戻れるかどうか。お、なんだい、お友達？空見に行くか。あ、うん？あれ？何この葉っぱ？怪しいな。あ、優しいじゃないか、キツネ。ありがとう。これ本当に傘のように使えるの？なあ、
茶碗取りに行く？お茶碗。よかったね。かわいそう。でももう夏目いなくなんで。おお。お前らほんまなんなん。なんでまたぶつけるの。目的はなんだろうな。こういうやつってさ、本当はなんか思ってるとかよくわかんねえ。噛んでる。こいつらは一体どのような気持ちでこの子は攻撃してんの。何これ。夏目また助ける。なかなかの鬼の攻撃だったよね。あ、なんか後ついた。原骨じゃ足りないってのか。なんか喋ってるな、また。ああ、友人紹介？こんなやつがいるんか。違うんやけど。お前かよ。おきいさん。名前は何ぞや。受け取れ、サワラビ。サワラビ。受け取れ。そして幸せになるのじゃ。せやで。あれ消えた。聞いたことがある。名前を書かれたものは主人の契約で結ばれると。名前取られる。消えなよ。何言ってんだあいつら。まあ今名前を返したものが名前を奪うわけなかろうが。わかんないけどさ、あいつら悪さやったし。僕を子分にしてください。やばやば、めっちゃ火いらないってすっごいかわいそうやん。役立たずだからとか。僕なんか役に立たない。こんなもので縛り合いたくない。僕たちは親分子分の関係じゃないだろ。友達だって言いたいわけ。なんかよくわかんないんだけど、なんかめちゃくちゃ懐くよ、そんなこと言ったら。夏目？まあ、素敵な色だわ。茶碗できたね。知人からいい窯元を紹介されてね。おお。家族が増えたのでこの際にと思ったんだ。夏目のやつも入っとるぞ、3個やし。これが君のだ。ありがとうございます。よかったね。あの小狐に言った通りだ。何のことだ夏目。役に立つ立たないじゃないんだ。さっぱりは。つながりが大事とか？なんだろう。やっぱり綺麗。綺麗やな。でもこんな遠くでまた来ないでしょ夏目。来るかな。夏目に会いたい。じゃあ引っ越すか。森やめるか。物がメソメソと強くなっていつか夏目の役に立つと決めたのだ。まあこれは男なの？女の子だと思ったんだけど男だったら。い？なんだい？怖いな。でも本当にこの例、まだ人間に化けられないのか。もしわしに腹いっぱい魚を食わせてくれたら夏目に会える方法を教えてやってもいいぞ。おっと、成長か。
腹いっぱい食わせるほどの魚を釣ってこいよ。めっちゃボロやないかこれ。いっぱいでも頑張った。頑張りますな。しかもこいついっぱい食えるっしょ。教えないんかい。かわいそう。ひどっ。マジで。何？でもちょっと役に立つこと？こういうものって多いな。それだけの話だろう。いやーまあ、そうだ、会いに行けばいいんだ。まあ優しかったんかな。じゃあ一応これで生き方はね決まったし。だけどこれで一日人間やんか。もうちょっと森から出たらなってもよかったんじゃないか。あんま効率的じゃないなこの使い方。オッケー。行ってきます、母様。これ女の子か男なのかちょっとマジわかんない。中性すぎて。乗らせろ。ちょっと人間になったんちゃうの？あ、待って。あの薬にはもしかしたら何の力もなかったかもしれない。なんか自分の力を与える。これ疑似薬効果なのかな。だってあの尻尾って大きなヒントやろ。実はまだ狐やでって。パパポパパパプパピー、お金はどこからもらったのかい。絶対ただ乗りしてやがるこの狐。パパピーパピー。こういうところってさ、タダで乗れて、なんか降りるときはなんか箱に入れて払うみたいな。俺がちょっとだけ田舎のところに住んだことあるんだけど、そんな感じだったんだよね。わ、犬に怒られて。頑張ってんな。それだって平気。お母さんは見守ってるって。うん。鍵つけろ。もうこの辺だろ。ずっと。あ、なんか食おうとしてるやん、このニャンコイン。みんなってにゃんこ先生見えんの？そこらへんようわかんないんだけど、尻尾出てるぞお前。気付け。パタパタパンタタパタパタパンパタポンパンパンポンパパンパンポンパパンパンパン。近づいてきてるか？か、コーヒー屋さん。めっちゃ古い感じのコーヒー。カフェみたいな。いきなり入るか？絶対うめえやろ。俺も小さい頃いろんなもの苦手やったんだけど、今となっては納豆以外は結構いけるぞ。いやー、トコさん、このヤマメなかなかいけますよ。絶対うまいだろあのヤマメ。俺もよく釣ってたわ。
なんだい？え、一言も言わないで帰っちゃうの？そんなことないよね。じゃあ自分は何すんの？私の方だった。そうだけどさ、うわー落ちる。で、夏目が実はちょっと出かけて、あれ、はい、来ました。夏目でした。あ、ちょっとトイレとか言って逃げたんかな？仲良くできるか？止まってる。もう会いたかったな、本当に。ニャンコ先生後ろから。会いたかったね。優しかったんだもんね、夏目ちゃん。ご飯食べて一緒に帰ろう。道を覚えなくちゃ。今度は俺が会いに行くよ。めっちゃ遠いやろ。晩ご飯食って行くの？絶対遠いやろ。だってめっちゃ遠出してるやん。あの山奥まで。すげえなー。こんな時間だってか。これさ、俺は寂しくても踏み出すのが怖くて、ラスしようなんて思わなかった。終電とか絶対8時とかやろ。いっぱいいろんなものに気づけなかったのかもしれないな。うん。この時代でもね、きっちりと6時食べるんか、夕食。だから時間があるんか、食べてから。なんか俺夕食食って。その後またお家から出るみたいな考えはちょっと考えられないんですね、今の俺には。街の雨明かり。今ちょっと緊急なことがあったので飛んで行って戻ってきたのでさっきとの雰囲気でだいぶ変わってるんだけど、ふぅ、はぁ、でもおだい落ち着くな、この音楽聴いたら。さっきなんかって走ってあっち行って戻ってきて、この音楽を聴いたら、悩みが飛ぶな。俺のにゃんこ先生もいる。にゃんこ先生がいるのっていいよね。この子はティラミスって名前だけどね。にゃんこ先生じゃなくて。皆さんにおはよう。その人には妖怪が見えた。その人にも妖怪が見える？カッパ。見えなくなる。お？キヨ？めっちゃストーリーが。え？他に見えるやつがいるってこと？かなりストーリーが展開するんじゃねえか、これで。わかんないんですけど、共に見ていきましょう。では皆様、ご視聴ありがとうございました。もしよかったら高評価、またコメントや登録の方お願いします。次もやりたいと思っておりますので、ちょっと噛みそうになったが、Let's watch together. Bye bye. おきに。